はい、大地チャンネルです。今回もドラクエビルダーズ遊んでいこうと思います。今回は前回頑張って終わった竜王軍バトルでゲットしたこの旅の扉青に初めて旅立ちます。では旅立つ、また新しい島出てきました。まずは宝箱、はい、初めて導きの玉青をゲット。宝箱持ち帰りますということで、今はこんな感じ。まだそうですね、まだ地図を手に入れてないのであれなんですが、向こうが拠点、若干見えてる感じなんですよね。そうっぽいなと思います。ちょっと近い、あ、そうですね、ちょっと近いところに飛んできました。ここが2個目のところ。あ、やだ、切り株あるじゃん。これで木が作れるぜ。杉の苗をゲット。2個だけだけど、これで育てられます。ちょっと死んではいけない。あ、なんか建物とかいっぱいあるな。ふふい、あ、見つかった。こいこい、相手だ相手だ、ほいほい、相手大事だ、ぴゃー、あー、えいえい、あ、はい、相手が相手だ、おー、よーし、と、はい、ここはいっぱい置き土がいるところですね。こちら側は、あー、なんかお花が咲いてる感じがします。行ってみたい、炎の方にも行ってみたいですけど、ここはなんか上から火の玉、これなんて言うんだろう、火の感じ落ちてきてるの、これ熱そう。あー、やばい、キメラがいた、びっくりした。キメラは今は戦わなくても大丈夫なので先を急ぎます。あ、ここにもある、はい、苗をゲット。あ、初めて見た、お花があります。やった、これで傷薬が作れる。今まで木がなかったので、この杉の苗で拠点で木を育てていきたいと思います。よし、一回戻ろう。でもこれも気になるからちょっと取っていこう。唐辛子、なんだその辛い感じ。唐辛子もゲットしました。本当は鉄が欲しいところなんですけど、それはまた次回にしていこうと思います。次来た時は、うわ、危ない、落ちてしまった。鉄を探していきたいです。今のところは銅と石炭だけで、武器とかね、いろいろ作っているので鉄があると嬉しいんですが、今回はそれよりももっと欲しかった木をゲットしてきたので、これを育てるところをやります。まずは宝箱がね、もうすでに2個あるので、これで、はい、3つ宝箱の間になりました。やったね、レベルアップ。お、やった、拠点がレベル3になりました。ちなみに、いつものお部屋に宝箱を置くと宝箱の間が出来上がります。で、導きの玉は今までちょっと使ったことが実はなくて、でなので一回収納してなくならないように入れておきます。あとこの辺も一回収納します。皮袋もね。で、今回使うのはこれ、杉の苗、大事に育てたいので、拠点のどうしようかな、外側すぐのところに植えたいと思います。
それでなってくれると思うので、1、2、あとなんか1個怖いから拠点の中に3、よし、あ、もう1個ある、もう1個もどうしようかな、じゃあこの辺、ほい、これで OK。 何日か寝れば大きくなるから、それから木を取りたいと思います。はい、ちなみに前回植えた苗がなんと拠点の中に置かないと育ちませんでした。残念。周りのはもう一回回収できるので、回収して拠点の中にもう一回植えます。いやー、失敗しました。まだ使ってないお部屋もあったりするので、とりあえずはこの辺に置きます。いやー、一個だけもう大きくなったので、はい、杉の原木を手に入れられます。これもまた苗になるから植えて、こうやって少しずつ取っていこうと思います。これからもドラクエビルダーズ楽しく進めていこうと思います。ぜひチャンネルの登録よろしくお願いします。最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた、 See you!